あ、そう。この間スペアがあったわ。スペア使った？使ってないよ、何にもまだ。なんだ。かけあるな。チキンと玉ねぎを入れて、ちょっとなってるかな。これひっくり返す？いい？まだ。いいよ、ひっくり返して。ジェノベーゼ。ダメ、リムくん。つゆが多いね。ちょっと蓋して。そしていびつになっちゃった。ダメ、性格曲がってるもんで曲がっちゃう。おいおい。ん？そのまさじゃない。こっち？そう、それだけ悪い。
なんか変。あら、もうこれ以上細くならないかな。なる？どれ？これ以上細くあと、なるよ。なる？うん。だって。もう半分じゃ細すぎるや。だけど。よ。さすが。だけど細すぎるよ。いいよ、細い方がこのぐらい。このぐらい？あと削るでよ。これとこれでいいじゃん。中にこれを削りゃいいな、これを。出来上がりました。親子丼と竹の器に入った親子丼とじゃが玉ジェノベーゼと竹の湯飲みに入ったお茶です。お箸もして作り。ね、リムくん。